今回は安全パトロールについて紹介していきます。工事現場では毎日様々な危険があるため、江口組では安全第一を大切にしています。そのために行っているのが安全パトロールです。現場に危険な場所がないか、ルールが守られているかを実際に確認していきます。例えば、整理整頓ができているか、安全整備に問題はないか、安全に作業できる環境になっているか、さらに夏場には熱中症対策の確認も行っています。安全パトロールはただチェックするだけではありません。もっと安全にできることはないか、もっと働きやすい現場にするにはどうしたらいいか、そんなことをみんなで考え改善につなげています。働く人が安心して帰れる現場を作るために、江口組はこれからも安全第一で取り組んでいきます。この動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録お願いします。